度重なる敗北の果てにその男の体はすでに限界へと達していた。だがまだ死ねない。男にはなすべきことがあった。道を開けな。死にたいってんなら別だがよ。测往南，测往低啊。
ito. 오. 왜用的？相關那邊，相關那邊，來嘞。哎呀，靠背啊！笨，可以啊，那起来可以。外面啊，登射来登射去啊！この溝をたどれば気になったらぶったたけ我が家の家訓でね。
からな。血が流れ出した。Hurry. Hey. Hey.分かれ道ね。どちらにしようかなと。血で満たせって。俺のはお断りだぜ。Ui. Ah. Agak. Foto. Photo.
우와 카우벤 인턴 네. 끝. 됐어요. 아 이렇게 하면 돼요.魔王様を待たせちゃ悪い。先を急ぐか。逃げ切れるか。
네. 에이. 엄마, 에이. 보이면 후, これで終わりか。ずいぶん手の込んだ仕掛けだったな。굿드 장난 소지 끝이야.
あれ跑完再。这看起来是这里啊。この道何年ぶりだ。被刷。嘞。被怕魔王啊。Air hike。敢袂伤济，敢恁占遐济点数哩咧？こりゃ驚いた。思ったよりそのままだ。
哦，这是了，伊甲因阿兄。いたいた。おい、何やってんだよ。おい、なんて言ってばよ。俺が悪魔の力に目覚めたのはバージルにこいつで胸を刺された時だった。ずっと考えてた。親父がなぜ俺にリベリオンを与えたか。ああ、今する話かそれ。俺も今まで散々いろんなやつに刺されてきたが、こんな日が来るとはな。いかれちまったのか。魔王を倒すんだろな。おい、自殺とお前バカ。ヤマトは人と魔の両者を分かつ。だとしたらリベリオンはおい、まさかスパーダを吸収してるの。まさかダンテ、あんたなんだな。簡単にくたばるはずもねえか。じゃあ仕方ねえ。見せ場くれてやる。勝てよダンテ、絶対。Stable sword Dante. Bladeborn. Open shares both his name and basically do the carry over. There's and then then let's add that. This is big one. Why this one has it? Higher than Tango defense. Hold LT chainsaw. Use your sense power from holding down. Okay. Gain insane attack power. 人のこと言えたなりかよ。
え貴様もちびっこに無駄な貴様には永遠に力こそ全てなの准备让他派呀，更这种啊，相変わらず何も分かってねえな。何も分かっていないのは貴様の方だ。ここから悪夢が始まる。啊对，哦，不か強。何なの。まずいな、ずらかるぞ。あの鉢植えが切れた。今クリフォトは完全体となった。多少予定は狂ったが問題ない。所以已经把喜欢どうにかみんな無事みたいね。周りを見てくる。おい、ユリゼンはどこに消えた？目的は何だ？クリフォトの頂上だろう。違う、逆よダンテ。クリフォトの頂上はここからずっと下にあるわ。人間の血は悪魔の力の源。クリフォトの吸った血は頂上で実をつけ、その禁断の果実は絶大な力を持つ。ムンデスもその果実を食らい魔界の王になったと
ブイが教えてくれたわ。面白い話だが今は不要だ。居場所が分かりゃいい。ようあんたダンテだよな。私はニコレッタ・ゴールドスタイン。やっと会えた。ニール・ゴールドスタインの孫なんだ。あんたが持ってるその銃を設計したガンスミスで、ちょっと見せろよ。こればあちゃん。われ。うん、あんま似てねえな。残念ながら外見は父親に似ちまってね。その父の研究を元に開発した。プレゼントだ。ほら、二人の出会いを祝して、受け取れ。哇，靠背，大小，干 Michael Jackson，就他妈，干，这老板帅。もらっとくぜ。ダンテ、俺も行く。お前はやめとけ。おい、まだ足手まといってか。ざけんなよ。力なら手に入れた。こいつだ。違うぜネロ、そういう意味じゃない。行かせてやれ。これ以上は時間が惜しい。もう猶予はない。一刻も早く奴を追うべきだ。おい、お前も来る気かよ。俺には見届ける義務がある。そうか、好きにしなポエム野郎。ただしバラバラで別の道を行く。その方が効率がいいだろ。Dr. Faust. Oh, man. That can. 这傻小。嗯。咁咪得買靠背啊，是不是 ？Skill set hat。It's oh, and then go on board. Oh, babe. Oh, easy king. 哪小啊？啊，无我当做抢就对啊。哦，这袂歹啊。Here's four souls.
蛮大的。没有。要修哦，看这。完全拢是咧对 Michael Jackson 第一靠腰。好像够被挤。你无够啦！どこかで合流するだろう。とりあえず先に進ませてもらうぜ。这凊彩用到会点数呢，所以我即马要等。lose。匂うな。ここが正解ってことか。靠腰。哦，干这谁家？啊，我大家。
生きてるんで操呀，动作真慢。Hey, kan, sama deh. Hey. Hey, Carl. Hey. Woohoo. 讥笑你。介護してやろうか。疑似扱いかよ。下からプンプン匂ってくるぜ、あのゲス野郎め。Oh ya. 休んだろよ、坊や。Hey.
โหยโอ้โหยตายไม่ตายเอายาวไปขังอย่างเดียวまだ先は長そうだな。总之there行くしかないんだ。奴が敗北するその前に。不容易。在跟那个くそ、もう少しだけ是呀，もう少しだけ持ってくれ。多大的？マジ大丈夫かブイ。少し休もうぜ。多大的？ยังไม่กินนะก็ตัวเจ้าここはどこだ。力を奪われたか。取り戻さなくては。体が変わる。この空間のせいで。
啊，袂吧？那个安尼，扛一扛去跑。嗯。哦呀，啊这边来去。哎，快说。喂，喂，去你，原来是安尼啊，看够这招。Power up. OK， 够了，干完了。再跟起来。行几步就要起下句。なるほど、ここに奪った力を感じているぞ。いいグリフィン。快去叫！靠背啊！哎，靠腰，差点就死啊！我小。靠腰。靠背。
心酸哦。那条啊。哦哟，哎，耶，够救了，干！这是呀，やるぞ。哎，下がってやるぞ。そこ哎，靠腰，开始做，靠背，啊，好了，用落了，まだ運が残っていたか。よし。哎。哎呦，水哦！哦，我打赛，靠！まずは一つ。哦，所以嘛，哦，手转来啊！也是在迄个咧靠背。啊，可怜。别人的阿君啊，加到暧昧啊，顶唔着的啦，个先爱，一只迄落啥，欧巴，干，只小歹拍。
哎、笨。地に落ちろ。反正就给我拍用。哦，上尾一个。会去下句。哦，头章有变乌啊。嗯。笑人的。大只的。出来吧！中了，我自己。哦，三只拢转来就是强。懂啦。这概念哪像是迄个日本迄个黒澤電影内底，迄个導演内底，迄電影内底迄個羅生門。もうさらばしようぜ。このジメジメ空間にはうんざりだ。これで威猛咯！やっと出られたぜ。多分マルファスの仕業だろうが。なるべく会いたくはないな。今の俺ではもう。凶凶！哎呦，太凶了！奴らも無事か。人の心配してる場合かよ。急ごうぜ。那里有这。
哦。这样。哦，原来是 Q。来い。もうすぐ俺の旅も終わる。あの刀果実を手にすれば全てが終わる。あのムンドスですら果たせなかった人間界の支配をもあの刀ならば必ずや。マルファスだ。奴とは戦えねえ。もう俺たち完全にガス欠だ。分かってる。ここはやり過ごすしかない。どうにかな。ネズミが紛れ込んだな。さあ出ておいで。哦，安尼有 A 啊，对，比你遮较好用。くそ、こりゃ厳しいな。補給なしでどこまで行けるかだ。はいハニー、呼んだか？危ねえだろうが、引き殺す気か。文句があるならレディーに言ってくれ。運転手はあいつだ。で、そんなことよりご注文は？自分は。あ。哦，5万外，哎哦，当闪两盖，有需要会当闪的能力。好啦，好起来，顺万字。
また別行動か。その方が気楽だけどな。쭝쭝쭝. Which way should I go? 깐 여기 깽어. 야. 저 집에 하나. 집에 하나지야. 나이. 괜찮아. 랑고이. 에이, 뭐야? 에이.
哎，靠腰嘞。哦。嗯。你是在哪过呀？哦。啊，伊个爱用利用迄个敌人哦，干。那北湖啊，哎，靠呀！
哎，姐那个喷，那都死。差不多这，要2万2。One hard way. Oh, golden. Look at all that. Oh. 悪いな探偵。魔王は俺がやる。Oh. Badass. Oh. 大北料呢？邪魔だ。
止めそこだそこだよしそう哎好呀哎SS 动哦，刚起个就升了。哦 ，IS 动。靠呀，个到底是被挖哼？也有可能。随分気前がいいな。关系。3、5。bang bang bang。
Blue Orb Fragment。掉落欸。哎，哎，哇，靠腰。哎，靠腰。哎，靠腰，大小，敢用了呀！喂！不要让他跑，不要跑！还有被跑。你被个瓦固瓦亨。原来谁哇？干嘛？番号。悪魔の気配だ。邪魔するならぶっ殺す。さあ出ておいで。油断しすぎじゃねえの？スパーダの血族か。だが貴様はもはや力を失った抜け殻よ。人間の分際で私に勝てるなどと思わぬ方がいいな。おい、人間なめんなよ。気な。
たっぷり感じさせてやる。面白いではないか。魔王様への生贄としよ队长， 2個から焼きよ。見えなくても匂いでわかるぜ。くせえからな。無駄にするだろう。魔界随一の魔術、その目に焼き付ける。つまんねえ苦笑だ。あくびが出る。無駄な哎，shit，来るかひよこちゃん。目障りだ。哎。靠腰这三角，我が力、止めることなどできはせぬ。もう飽きた。終わりにするぜ。
对。哎呀！对。哦哦，挨打这熊。なぜそこまでの力が。我以为要贼。もう出てきていいぜ。借りができたな。引き返せよ。その体じゃきついだろ。ダメだ。行かなくては。なんとして。おい V、 無茶すんなよ。休めって。すまんが肩を貸してくれ。おい、なんでそれまで。頼む。俺の最後の願いだ。ったく。ダンテに先を越されちまうぜ。Move。いい番。悪く思わないでくれよ。俺の獲物だ。特にネロ、お前には任せられねえ。能够 air hike。
啊，有一寡有诶无？嗯。哇！好啊！靠呀！哦，欠两家哦。哇，要休困啊！欠啊！哦，今日先装到这。